自分のこうやりたいことがまだ見えてないってところが、やりたいことをやらなくてもいいんじゃないか。就活生とその社会人の中での調べた内容を実践に起こす。ということで、先生マスク、続いての相談お願いします。自分のこうやりたいことがまだ見えてないってところがちょっと今悩んでることで、マーケティングとかそういった分野では働きたいなってい こうイメージはやっぱり自分で経験してきてあるんですけど、じゃあそれを通して次はなんかどんな会社に入ってさそれをやりたいのかっていうのが明確に見えてないっていうのがちょっと現状の悩みです。ちなみに今までの人生で将来の夢とかこういうふうになりたいな、こういうことやりたいなと思った時は、あ、ちっちゃい頃とかは本当になんていうんですか、消防士にめちゃめちゃ憧れてた時があって、危険に顧みずなんか誰かの命を助けたりとか誰かのためになんか貢献できる人がすごくこう小さい時はかっこいいなと思って、それはすごく憧れた時はありました。中学校のところはそうですね、消防士ちょっと似てるかもしれないんですけど、救急救命士って言って、はい、助けたりとか一時的な応急処置をする人みたいなところにすごく憧れてたりはしました。誰かの本当に危険な状態から元気になってもらう、そのためのなんかこう応急処置というか、そういう誰かのその起点になれるような、そういう職業はすごくこう昔憧れてはいました。結構明確というか一貫性ありそうな感じがしますね。ただ今はそういうのがなくなったってことですか。今は実際にじゃあそれになろうと思って勉強したときになかなかやっぱり理系の科目とかがちょっとまあ自分にはちょっと難しすぎてちょっと合わなかったなってところがあったのと、実際にお話をそういう聞いたりとかした時に、自分そこまでこう何て言うんですか、24時間緊張を気張って対応するっていうのがこう自分に合わないんじゃないかなって思ってしまったので、勉強の能力面と仕事面に関してちょっとこう自分は合わないのかなと思ったんで、ちょっと夢はその諦めました。ありがとうございます。はい、今のお話のアドバイスをじゃあ岡本さんからいただいてもいいですか。わかりました。マーケティングを仕事にしたいということだったんですけど、今マーケターになるために毎日やってることとかって何かあるんですか。まずその今結構すごいデータとかが大事じゃないですか、データマーケティングっていうところに対して言うと、その Google アナリティクスみたいな、あの本当に入門編っていうかっていう資格はちょっと勉強して取ったりはしたし、日頃からそういうマーケティングの情報みたいなニュースサイトみたいのは普段は見たりはしたりします。毎日だいたい平均すると何時間ぐらいそこに投下してますか。だいたい、いや1時間から2時間程度かなと思います。1時間から2時間、了解です、了解です。もっと時間を投下する量を増やすっていうのと、はい、資格を持ってるかどうかとか、あと、ニュースサイト見てるかどうかみたいなところで、マーケティングに詳しくなることを目的としてやってるんじゃないかなと思うんですけれども、はい、マーケターですごい大事なことって、例えば YouTube だったらチャンネル登録数をいついつまでに何万人にするとかっていうゴールがあったら、そのゴールを達成するためにたくさんの壁が毎日こう向かってくるんで、それをクリアするために試行錯誤をして自分の知識が足りない部分を埋めるために勉強で補うみたいなことがすごい重要で、実際の仕事は YouTube ではなかったとしても YouTube という一つのことで工作をしながらクリアして大きな壁を乗り越えた人であれば、じゃあ別のマーケティングの領域においても成果を出せる人になるんだなというふうに思ってもらえるし、実際に自分でその壁を乗り越え続けるという経験、これを一定期間積んでいくことによって自信がついて、こういうことをやっていこうとか、ここを目指して進んでいこうみたいなのが行動に変わっていってよくなるんじゃないかなと思いました。はい、そうですね、経験してそれを振り返ってじゃあどうだったのっていうこのプロセスがまだ弱いのかなって思いました、はい、あと岡本さんにちょっと追加で質問したいんですけども、先ほど言っていただいたその何か目標を達成するために初めてそのマーケティングっていう知識が必要になってきますっていうお話をいただいたと思うんですけど、じゃあ具体的にじゃあなんかこう目標ってじゃあどういうふうに設定すればいいのかとか、そのためのなんか方法みたいのとかって教えていただけたら幸いです。その目標設定自体は私がこれがいいんじゃないですかっていうより、関松さんがその設定したその目標に向かって自分の時間を毎日こう例えば5時間投下する価値があると、はい、そういうふうに思えるものであればいいかなと思うんですけど、はい、例えば何でもいいですけど、今までのこう取り組んできた内容とかを体験してパッと思ったのが、はい、SNS に関する取り組みとかは今までされてきたのかなというふうに思ったので、例えば Twitter の自分のアカウントを半年後までに1万にするみたいなゴールを立てて、その1万にするためには今何が必要なのかっていうのを逆算して、そのために調べた内容を実践に起こすみたいな感じで、じゃあ例えば来月までにこうなってなきゃいけない、
そこを言ってるのか言ってないのか、言ってないんだったら何が悪いのかみたいなのを振り返りながら最終ゴールを達成するまでやりきるみたいな、そういう設定の仕方とかできればいいんじゃないかなと思います。ツイッターじゃなきゃダメとかではなく、はい、そんな感じの考え方で選べていいんじゃないかなと思います。はい、多分自分が 今まで SNS とかちょっとやってきたんで、それの延長としてさらに目標を追加してそれに向かって頑張るみたいな。そうですね、選ぶ方向性に一致するものが、はい、いいんじゃないかなと思います。はい、ありがとうございます。じゃあ井上さん、やりたいことがある人はそれでいいと思うんですけど、やりたいことをやらなくてもいいんじゃないかと、別に仕事で。例えば、まあ簡単な例で言うと、マーケティング大好きだけどマーケティング超下手くそな A 君と、はい、マーケティング大嫌いだけどマーケティング超うまい B 君がいたときに、 B 君がマーケティングをやってくれた方が、まあ、会社にとっても社会にとってもプラスだよねみたいな、うん、まあ、そういうのがある種仕事人だと思うので、はい、なので好きだったら好きであることに越したことはないと思うんですけど、まあ、別に好きである必要もないし、やりたいことである必要もないから得意なことをやった方がいいんじゃないかというのが僕の意見ですね。うわぁ、前言われた通りまんまだ。何言われたんですか。ひどゆきさんかな、好きっていうよりかは得意なことを伸ばしていきましょうみたいなことを、その、まあ、あの番組、まあ、ほとんどの人みんな同じ意見だったんで、本当にそうだなって。めちゃくちゃ嫌すぎることは仕事にできないじゃないですか。だからその塩梅ですよね。うん、得意でめっちゃ嫌なことってある？あんまないじゃん。得意だと大体みんな喜んでくれるしさ、そんな嫌いなことなかった。どうですか、佐藤さん。なんか話聞いていて思ったのが、就活生とその社会人の中でのルールに差があるなと思っていて、うん、何かというと、就活生って面白いのが、やりたいことを見つけてから実績を出せば仕事ができる人になる。あ、はい、苦労で考えて、だけど仕事してる人たちは違って、実績を出せばいろんな機会が出てきて、やりたいことがその中で見つかるっていうので考えるんですね。だから逆なんですよ、はい、考え方が、はい、結局一番重要なのは実績を出すことが社会人には必要なんですね、はい、だから僕は活躍するパフォーマンスが上がるような環境に行った方がいいっていうのを言ったんですよ、はい、で実績が上がれば上がるほど、その時はなんで俺これやってんだって、なんで俺はこれやりたいのか、俺みたいな、セールスとかやりたかったのかみたいになるんですよ。でだけどそこで実績出してくると、あいつちょっとなんか実績出してきたし、なんか任せてみようかなってなるじゃないですか、会社として、はい、上司としても。で機会が出てくるんですよね。じゃあそこで機会を提供してもらったら、また経験が増えるんですよ。でそこでやりたいことが、あこっちの方向性かなって、やっと経験を積むことによってはだと思うんですよね、はい、勘違いが起きてる可能性が、自分たちと社会人の人たちのこう考え方の違いがあるから、なんか逆にそのなんかさっき自分も突っ込まれるし、多分面接でもこうなんかミスマッチが起きやすいのかなと思ったんで、なんかその今のギャップの違いを聞けただけでもすごく参考になりました、はい、成長したいって言うじゃないですか、はい、成長なんて自分で感じるものじゃなくて、うん、他人から見て、あ成長したねって言ってもらえるものなんです。だから成長したねっていうのは必死にやった結果生まれるものであって、はい、あの成長できる環境ではないんですよ、ね、難しいなと思うんですけど、僕は成長できます。だから、ひろきさんが言ってることもめちゃくちゃ分かるし、だから多分そこに層があるから、こういうのが生まれてるのかなって思いました。静松君、今の話聞いて、どう思いました？志望理由もさっきもそうですけど、この会社の環境ってどんな感じなのかなっていうのをまず一回知る。それで、あ自分過去こういう環境、似てる環境ないかなっていうのを探っていって、で、あったら、じゃあ、この話とこの話すれば合いますよね、みたいな感じで多分つながると思うんで、環境をまず知るってことが、まあ、大事だなと思いました。妻さくんが本気で打ち込める何かが見つかったらいいですね、近々。数字でもちゃんと成果が分かるような。じゃあこの流れで、じゃあ結局具体的にできることを増やすのにおいて、自分の得意なこととか苦手なことを分かっておくって大事じゃないですか。で、妻さくんの続いての悩みにも入るんですけど、強みの抽象化というか、そういうのは全然出てないなっていうのをちょっと最近感じていたので、就活用の切り口と実際の本当の切り口誰かにめっちゃ感謝された経験ありますかとか、はい、言葉があってそこから経験を探りに行くっていうパターンになると思うんですよ。就活会議との自己分析ツール第2弾をリリースしました。約3分間で自分の性格、向いてる職種、選考対策が分かります。下の概要欄からぜひチェックしてみてください。旬ダイアリーではキャリアの選択肢を増やし、踏み出す一歩を応援するようなコンテンツを出していきます。
よかったらチャンネル登録をお願いします。ご視聴いただきありがとうございました。